この角度でこの角度で石を取ってれば、よし、いきます。こんにちは、山本ジュリです。こんにちは、お久しぶりです。しゃべる系の動画久しぶりです。今ね、今日がね、ちょうどっていうか今日が12月の30日の夜ですキンキンに撮ってて、もう急いで編集してアップするんだけど、今回はキューボで募集した、これ2021年山本ジュリに最後に言いたいことみたいなのを募集したので、もう本当にたくさん来てくれて、しかもなんか嬉しい言葉がめっちゃ多くて、どれを使おうみたいな感じなんだけど、もう本当に編集する時間もないし撮る時間もなくて、ちょっとカツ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 なので、使われなかったぷいぷいってなんないでください、お願いしますちゃんと本当に全部読んでるから、全部本当に全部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 ちゃんと読んでるから、お願い、プイプイしないで、プイプイしないでください。じゃあ行きましょう1個目、結婚してください無理です結婚してくしませんし、ポンポン行くからね、頭から離れません。嬉しい、離れないで次、ジュリさんに出会えてよかったです。2022年も可愛いジュリさんを続けます。嬉しい、ありがとう、もう続けてください。2050年もよし、こいつ可愛くて草ちょっと嬉しくて、これは使っちゃった。これは嬉しいこと言うやん、画面好きすぎます。あ、これも褒められてんのばっかり使ってんのバレちゃう、やめてー。今年の自分を漢字1文字で。なんだろうな、今年でしょ。もう逆になんか2021年がいつから始まったかっていう感覚はないんだけど、まあなんかもう本当にいろいろあったなーっていうのがあったし、ちょっと自分的にはちょっとダイエットしちゃってみたり、なんだろうな、ちょっと美容頑張っちゃってみたりとか、頑張った1年だったから、なんだろうな、努力の度、努めるみたいな、ちょっとよくわかんないけど、ちょっと頑張ったって思える1年かな、過去後半、前半も頑張ったけど、頑張る後半が結構頑張れたかな、前半はわかんない、あ、進むにしよう、進むです変えました。次、私も動画いっぱい出てきて、わかりましたちょっとね、投稿頻度が少ないし、ショートばっかり上げてるやんこいつとか思わないでください。その通りなんです。はい、次、大寿司です。私も大寿司、寿司食いて、やばい、年越しだ、年越しなんだよ。今年一番押しました、来年もずっと押します。一番なんていただいていいんですか、私は。ありがとな、半歴3年目になる。お、3年ってことは長っ長じゃん、私が16歳が16歳、16歳、すごい、大好きだって、私も大好き今の手はちょっとよくわかんない、結構ガチでリアコしてますよ。私にリアコ勢なんているの、ちょっとみんないるの、リアコ勢の人コメント欄でリアコ勢ですって、なんだっけ、3番リンゴ星人ですみたいな感じで、リアコ勢ですみたいな書いてください。1月25祝いますだって、さっきね話そうとしたんだけど、2021年が終わるっていうことで、2021年の1月に私は20歳になります。イエーイ、20歳、なんか大人になるなーって感じ。なんかついこの間まで中学生だったし、ついこの間まで中学卒業して高校に入ったって感じなのに、あら、20歳かーって感じ、いろいろあったなーって感じですね。10代にしてはいろんなことを経験したし、本当に濃ゆい10年間のうちの、まあ、前半も後半も本当に濃ゆかったなーって感じですね。楽しかった。これからがもっと楽しくなるし、みんなのことをもっと楽しませたいと思ってるので、ついてきてくださいね。
20歳になるので誕生日のお祝い待ってます。1月25ですよ。1月25で20歳です。どうやりましたか？はい、祝ってくださーい次、たくさん愛をありがとう。2022年はもっともっと全力で楽しむ。嬉しい。なんか私がもらってる愛の方が確実に多いはずなのに、みんななんか頑張ってくれてありがとうとか、なんかこの間ね、いただいたクリスマスプレゼント、ファンの方からいただいたんやけど、そこにもね、毎日配信頑張ってくれてありがとうとか書いてくれてて、見に来てくれとることが嬉しいし、その愛はありがとうって私がもらってる方が大きいのに、なんかみんな謙虚かよ謙虚かよっていうか、なんかいい人、善人。次、2022年に会いたい、可愛すぎる、いろいろあるだって、いろいろ伝えたいことがあるらしいです。嬉しい、ありがとう。私もみんなに会いたいな。なんかみんなに会える機会があったら来てください、お願いします。おととしの11月ぐらいに復帰マスクしてから、もう1年と年を取ったのに、その前に大好きだよだって大好きだよは普通になんか照れるんですけど嬉しい、嬉しすぎる。早いね、時間が経つのって。本当に時間経つの早い。それからも頑張るからついてきてくれよな。今年1年ありがとう、来年もよろしくね、君に会いたいなって。みんな会いたい会いたいってくれてて、なんか嬉しいんだけど、みんなで会おう可愛すぎるのにもっと成功率とか。あー、これはインスタのことかな。あのインスタグラムの時にめっちゃ投稿する時期があれば、めちゃくちゃ投稿しない時期があるっていう、もう本当に0100人間なのでインスタグラム来てください。今見てるとこれです。インスタグラム待ってます、フォローよろしくお願いします。1年間ずいちゃんを見て頑張れたので、ありがとうございます。来年、何これ、もうみんな本当にさ、私を見たから頑張れたとか言ってくれるやん。何これ、もう嬉しい抱きしめるというか胸に刻んだ、もうありがとう、見てくれただけでも嬉しい。実はコメントとかしてなかったけど、ずっと見てます、毎日欠かさず見てますだって、コメントしてくれよ。てかこれで初めてしてくれたってことかな、ありがとう、嬉しいよ、ありがとう、コメントしてくれよ、くれよいつも待ってます。いつでもコメントしてください。インスタでもツイッターでも TikTok でも YouTube でも、はい、もっとチェキ欲しい、いろんなグッズとかも欲しい。嬉しいんだけど、そう、実はチェキ販売をしてて、チェキっていうのはこれ写真なんだけど、なんかまあこの世に1枚しかないっていう、このパシャって撮ってそれがビーンって出て、それが、まあ、皆さんのお家に届く感じなんですけど、チェキを販売してまして、毎月毎月グッズとかも欲しいって言ってくれるの嬉しいな。今のところはまだわかんない、ないかもしれないけど、販売中なので皆さん SNS チェックしてね。 Twitter の方が多分ね、チェック関係とかはね分かりやすいので、もう Twitter も Instagram も全部見ちゃってください。もう私の全部を見てください。次、2021年最後に会えてよかった、2022年も励まされて、なんか嬉しいな本当に。なんかもうみんなさ、なんか頑張ってって言われるのって本当に嬉しいなって思う。実はこの間なんかある一部の方に会う機会があったんだけど、なんかその時になんかみんなね、そのこれでも来てくれたんだけど、なんか綺麗になったねとか、美人度が増してたみたいな、なんかこれでも来てくれてて、もうそんなこと言われたら、もうもっと頑張っちゃいますよって感じなんですけどもっと頑張っちゃうって感じなんですけど、もうね、2021年もうこれもう今締めにかかってるんやけど、次もうこれがラストで、その締めにかかってるんですけど、2021年、マジで早かったし、なんか自分的には2021年はすごいなんか進化というか、変化というか、成長かな、成長でした1年だと思ってるので、まあまだまだね、2022年はもう22ってことでもうアゲアゲで行っちゃうので、皆さんついてきてください。本当に本当にお願いします。ありがとう、2021年本当にみんなありがとう。 DM とかコメントとか本当に嬉しいです。この募集に、ストーリーの募集にもすごいたくさん来てくれて、本当に全部読んでるから、全部が全部答えられなくてごめんなさい、けど本当に読んでるからいつもありがとう。以上で、2021年最後の山本樹里の、YouTube でした。じゃんいつも見てくれて本当にありがとう。2021年も、2年もよろしく頼みます。以上、
山本樹里でした。バイバーイ。じゃあなー、良いお年を。食べ過ぎるなよ。じゃあねー、良いお年を。